国際親善試合、フランス代表対ウクライナ代が現地時間7日に行われた。フランスが7-1の勝ちを収めている。この試合で2ゴールを決めた FW をビエジルが代表通算ゴール数で歴代2位浮上した。フランス、レキップなどが現地時間7に伝えている。今シーズンの欧州サッカーはダゾーン。いつでもどこでも簡単視聴。1ヶ月無料お試し、世中、代表100キャップ目となったジルーは24分、ペ、ルティアーク手前でボールを受けると、左足、ゴール左に決めた。続く33分、GK が引いたこぼれ球、ダイビングヘッドで、ゴールネットを揺らし、ジルーは、この2ゴールで、代表通算ゴール数を40に伸ばし、ミシェル・プラティニ氏を抜いてヘ、2位に浮上。ティエリ・アンリ氏の51ゴールまで9、迫っている。アンリ氏の記録を塗り替える日、そう遠くはないかもしれない。両。